したいもので生きていける人にはなりたい。自分が何の人なんだろうっていうのは悩むポイントですね。なんか何かで表現したいっていう気持ちはすごいずっとあるんですけど、それで何の人なんだろうって言われたら、結構いろんなことに興味があって、それこそまあギターももちろん弾いてて、で絵も描いてて、って中で自分の中にこうあるものを表現したいっていうのはずっとあるんですけど、それが何者なんだろうって聞かれたらすごい自分の中で戸惑うところは多いんですね。なんか表現できればいいと思ってたところはあるかもしれないですね。なんかそれの最初のこれならいけるかなって思った入り口がギターだった感じかな。最初に聞いてたのは僕ミスチルから入ったんですけど、友達にたまたまあの洋楽聴いてる人がいて、でニルバーナを教えてくれたんですね。でそれでニルバーナを聴いて、でそこでうわこんな人らもいるんやみたいな衝撃受けて、そこまではアコギ中心に弾いてたんですけどね、なんかエレキに変わりましたね。それでバーンって弾いた時にめちゃくちゃ音が激しいですね。激しいというか強いですね。で僕それをずっと使って弾いてたんですけど、僕の趣味的にちょっとなんか気持ち悪いものが割と好きだったりするんで、その気持ち悪いものを出そうとしたらストラトって王道すぎて出ないんですよ。もうみんな知ってる音でこれやっていうギターの音やから。でそうなってきて、こうどうやったらちょっとなんか変な音というか、あんまり良くないけどいい音みたいなの出せるかなって考えた時に、まあ、このジャガーを触るきっかけがあって、このギター弾きに行った時にもうこれやなみたいな感じがあって、カラーとかも僕めちゃめちゃ好き。もともとそのヴィンテージのストラトギターをストラトキャスター持ってたんですけど、それも65年製のこの色だったんですよ。このヴィンテージギターに入るきっかけだったのが、でたまたまいいなって思ったやつがこのまた同じ青色の65年製なんですね、これも。でもなんか自分の中でちょっと縁かなっていうのを思ってて、まあ多分当分これかなって感じですね。バンドでいろいろあって解散になって、で前のギターをちょっと手放す時があったんですね。その時にちょうどその、まあ、中村さんとは僕同じギターショップに行ってて、そこで知り合ったあの中でもありまして、でそれであの僕がそこに手放すって話を中村さんにちょっと電話でしてた時に、そのバンドを辞めたいなっていうのをちょっと気にしてくださって、でそれで後日改めて中村さんがポッと誘ってくれたのがグラフィスで、ギターをやっていくのかなっていう気持ちにもなってたところもあったんですけど、その中でこう中村さんが誘ってくれて、人のいいところをちゃんとこう伸ばしていこうっていうスタイルでやってくれるのが
もうすごい助かってて、それで今もなんか自分の表現するのにギターもやっぱやっていくべきやなって、でそれのやっぱきっかけになったのがグラフィズだったりするので、でそれとそのコンセプト的に音楽だけじゃなくて、その、まあ、トータルで映像だったり絵だったりとかっていうのをやっていきたいっていうのが、まあ、エディさんだったり、まあ、グラフィズの思いだったりするんですけど、まあ、それに関しても僕が絵描いてたりするので、それがうまく何でしょう、マッチングできて、割と僕の中でビジョンが見えるかなってところですね。小学生の頃から割とその先生が褒めてくれてたんですよ。で僕が小学3年生の時に描いた絵がアメリカのロサンゼルスだったかな、どっかの美術館に今も実は飾られてるみたいで、ね、そんくらい割と絵は好きだったんですけど、その、まあ、表現できるの音楽やなって思った、もう音楽やろうって思ってそっちをずっとやってたんですけど、でそれで一回そのバンド解散することがあって、何ができるのかなって考えた時に、たまたまちょっとあもう一回絵描いてみようかなって思って描いてたんですね。アウトプットがすごい早いのが絵の特徴かなって思ってて、寝る前とかに iPad をいじってこうやって絵を描いたりするんですね。したらもうこれをそのまんまウェブにポンって上げるだけっていう、もうただそんだけなんですよね。それがすごい僕の中で直感的にいくというか、なんで一人でこの完結できるのが一番僕の中で絵で表現したいなって思うポイントですね。人と関わるの苦手なんで僕、そういうところだと。キアとか、あとジャクソン・ポロックって人とか、こう誰でも描けそうなものを描いて、それがめちゃくちゃかっこいいって人にはめちゃくちゃ憧れますね。僕がその音楽とかやる時も、自分の頭の中でその視覚化したイメージから始めるんですよ。こういう色の雰囲気、こういう風が吹いてるようなみたいな、そういう景色的なものでこういうの表現したいなというのを割と音楽でもやってるような感じで、それが直感して出たものが、まあ、絵になったらいいなって思ってて、でやっぱりそのね、音楽やってる人じゃないと描けない絵ってあると思うんですね、まあ、そういうのがやっぱアートワークとして載せれるっていうのはすごい特別なことかなと思うんで、でもちょっとカミングアウトすると、僕ADHD なんですよ。そう、僕まあ、注意欠陥っていうのがあって、集中力がガッて続く時はすごく長く続くんですけど、興味がポッて切れてしまったらもう何もできなくなるんですよ。だから自分がやりたいなって思うきっかけ作りをめちゃめちゃ僕日々の中で作ろうと思って、こうなんか考えてるんですね。だからなんか部屋の中にももう寝るところと座って作業するところだけしかほとんど作ってなくて、やるぞって思った時にパッて動ける状態で、その中で絵描いてて興味が薄れたらギター弾くんですね。でギターでちょっと行き詰まってきたなって思ったらまた絵描いて、それで今ちょっとまあうまく自分の中でサイクルができてるかなって思って、実はこの2つのどっちか描けたら僕多分どっちもできないんですよね。それが一番大きいんで、あんまり僕の中でその一つだけやった方がいいじゃんっていうデメリットっていうのはないかもですね。今幸いなことにデザインの仕事をさせてもらって、デザインをするっていうのも何か表現することだったりするからすごい好きだし、で人の依頼受けて仕事をするっていうのも結構その人のことを考えてみるっていう時間もすごい僕の中で大事だから成長につながるなって思って、家帰ったら家帰ったりグラフィズの曲を練習したりとか、どういうことできるかなとか考えたりとか、でそれでギター弾いて、でさらにそれに飽きたらまた絵描いて、で絵売るためにどうしようかなって考えてみたいな。だから今僕の中で何が一番好きっていうよりも、今やってることは全部好きなことやらせてもらってるんで、
いろんなことができるっていうのが幸せやなってすごい思う。